します。声がやばいですね。なんか久しぶりの悪夢ですね、この声は。はい、やっていきます。やばい、声が出ない。どういうこと？とりあえずじゃあ声が錠剤とかも買ってあるので使いましょう。気をラスボス戦だと思うので単体攻撃、ちょっと久しぶりすぎてこれかで、アンティークちゃんは単体何か、いや微笑みかけましょう。はい、ということでかなちゃんは束縛、人以外か、人以外ならこの人人以外なのかな、ちょっとやってみよう。はい、でサトルさん普通に72、人じゃないんだ。じゃあ、死神どこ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 、ちょっと待て、サトルさんの沈黙は痛いが何ターンかで良くなるんじゃないかと見越してそのまま行こう。はい、もう最終戦はねガンガンね道具も使っていくよ。待って、アチクちゃんがどこになった、どこになってないよ、暗闇か。でも特殊攻撃は暗闇関係なかったよね、確か。なのでそのまま使っていきます。確かでしょ、57。よし、巨人のここ、ちょっと待て、セージやばいね。じゃあ耳、微笑み、束縛、そしてセージ君のためにあそこ30もあるからね、ガンガン使っていかないともったいない。待って、毒と沈黙同時にかかってるのこれ。だってさ、アンティークちゃんもさ、ちょっともう一回だけそのまま行こう。アンティークちゃん地味になんか減ってる気がする。あ、沈黙だからダメか。じゃあアイテム、気絶じゃない、気絶以外で自分、マイクコモノコ、やっぱり毒もかかってたんだ。何かおかしいと思った。ということはアンティークちゃんも減ってるね。5減ってない？5減ってるよね。だからこう特殊攻撃、怪しい、これでサトルさんが包帯をセイジ君に、よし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 、人魚中から、HP はセイジ君とカナちゃんですね。カナちゃんは自分で直して、サトルさんがセイジ君、やっぱラスボスというだけ強いですね。まあ、セージの沈黙は痛い、セージの沈黙は痛いので直しましょう。かなちゃんはじゃあ束縛して、じゃない、注射器か、えい。いや本当にね、声がね久しぶりに待ってよ、ちょっとアンティークちゃん今どこにかけ、あーサトルさんもマジで、じゃあミミィちゃん、微笑んでもらって注射器でアンティークちゃん、サトルさんは自分を注射器、注射器もっと買っとった方が良かったかな。もう10しかないよ。うわー、アンティークやばい、アンティークがやばい。微笑み、包帯をアンティークと包帯を自分、これくらいじゃ私は死なないのよ。ちょっとお姉チックになってしまう。ということはだいぶ削れてきたということかな。セージが倒れた。アンティークちゃんはずっと消してもらいましょう。気絶状態から取り戻すと、そし
してかのちゃんに交代かな。よし、オッケー。ちょっと待て、なんでねえよ本当に。じゃあ微笑んでもらって、じゃあ、気絶を取り戻してもらって、アイテムじゃない、待って、これ持ってた、これ持ってるね。まあいいや、とりあえずみんなちょっと回復しよう。オッケー。何をやろうとしてきたお前。とりあえずじゃあ聖司君にはまたミミちゃん使ってもらって、アンティークちゃんは微笑んでもらって、カナちゃんは、じゃあ今度はカナちゃんを回復役に徹するか。包帯、いや包帯使う人いないじゃん。あ、いる、聖司で、サトルさんは攻撃してもらいましょう。今回猛獣の心、待って、防御力が下がったってなったよね。怖いな、ちょっと怖いよそれ。そろそろアンティークちゃんのあれがなくなりそうなので、錠剤をアンティークちゃんに、そしてサトルさんは攻撃してもらいましょう。よし、うんちおつだ。じゃあミミちゃん、どうしようかな。束縛使えるんだ。じゃあサトルの、いやまあいいや、これがある間、13もあるから、これがある間は、ね、道具で立ち直らせましょう。アンティークちゃんが微笑んでもらって、かなちゃんが包帯をアンティークちゃんに、サトルさんは自分で、回復量少ないのか、これでいいか。よし、ね、いい感じじゃないのか。ブリキの心、待て、回復なんて許さないわよ。ミミが、じゃあ、自分で、いや攻撃してもらって、アンティークちゃんに微笑んでもらって、束縛使ってもらって、錠剤で記憶回復と、いいテンポなんじゃないかこれは。1回の攻撃がちょっと痛いけどね。微笑んでもらって、束縛と、サトルさんはアイテム包帯をアンティークちゃんに、アンティーク狙いか。ちょっと辛いけど大丈夫、アイテムはまだまだある。50に下がった、怖いな。アンティークちゃんは多分ここでまた一回死ぬだろう、死ぬと、予測する。で、どうしようかな。錠剤まだいっぱいあるんだよね。だから錠剤をかなちゃん、よし、聖司が来た。あ、これなんかいいパターン入ってる気がするぞ。防御力下げるってどのくらい攻撃が食らうかがちょっとわかんないんだよね。どうしようかな。ちょっと気休めに。また回復しはるから。ミミに微笑んでもらって、束縛してもらって、絆創膏でアンティークちゃんになって。よっ、いや、最終回にしてね、声がこんなんだけどね。無駄よ。こんなんじゃ、私は死なない。
ねえ、かなちゃん、あなたは私の言うこと聞いてくれるでしょ？私の言うことには逆らえない、いい子だったでしょ？こっちにおいで。嫌だ。義理の娘の首取ってまで団長になりたいのか？ゆえ、もうやめようよ。お姉ちゃんが悪いのよ。団長を奪ったくせに、かなちゃんまで私から奪う気？聖司君はあなたにあげたんだから、かなちゃんは私にくれたっていいじゃない。声が裏返る。どっちかくれてもいいじゃない。私だって団長の血が欲しい。なんで俺も。本当に何も知らなかったのね。聖司、あなたが今抱いてる人形を受け取った瞬間から、あなたのピエロゲームは始まっていたのかもしれません。まさか、このサーカス団の団長って。ちーちゃん。ちーちゃん。あなたの祖父は、この館の創立者であり、団長でした。ゆえに殺されたアンを人形にしたのも、あなたの祖父ですよ。そんな、じいちゃんが団長ならなんでアンティークを人形なんかにしたんだよ。死んだやつを人形にするなんて、そんなふざけたこと、なんでじいちゃんが。聖司。じゃあカナは。カナが団長の血を引いているのも事実。あなたの妹なんですから。そんな事実が。ねえ、かなちゃん、あなたは私のものでしょ？首、くれるよね？ゆえ、やめて。アンティークちゃんが。わあ、首がもげた。アンティーク。お姉ちゃん。アンティーク、おい、返事しろよ。アンティーク。また守れなかった。これじゃ60年前と同じです。あなたは二度もアンを殺した。私は悪くないわ。お姉ちゃんの首を落とす気なんてなかったもの。私はかなちゃんの首が欲しかっただけ。お姉ちゃんが悪いのよ。人形のくせに動いたりするから。アンティークが自分で動いたのは、お前にもう罪を重ねて欲しくなかったんだ。返せよ、アンティーク。じいちゃんの形見なんだ。聖司、カナを連れて一刻も早くこの館から脱出してください。ダメよ、まだ逃がさない。首を置いてって。アンの首じゃ足りないと言うんですか？どこまで強欲な人なのか。もう許しませんよ。私の命を使ってあなたを永遠にこの部屋から出られなくします。団長になりたかったのだから、恩望でしょ。サトル、もともと私はもうすぐ寿命ですし、これはアンを二度も、守れなかった罰。そんなことさせないわ。二度もピエロゲームに。サトルさん、やれやれ、またピエロゲームですか。あなたは本当にもう自分の都合だけでゲームを行っているんですね。私がリストに乗るのは
これで二度目ですね。一度目に乗った時は恐怖と怒りで、怒りしかありませんでした。二度目の今はとても穏やかですよ。リストナンバー46サトル、ピエロゲームを終わらせること。制裁内容がピエロゲームを終わらせること。なんで私が今までここに居続けた理由は、アンにもう一度会いたかったことと、このゲームの終局を見るため。ゲームが終わるということは、私がこのサーカス団に居続ける理由がなくなるということ。これほど悲しく辛いことはありません。そんな、尊敬する、なんで尊敬が出てこなかったんだ。尊敬する団長の孫たちよ、早くこの館から出てください。私はユエと共にここで朽ちましょう。ユエ、わかった、カナ行くぞ。ねえカナちゃん、本当に逃げられると思ってる？カナ、こっちだ。館の外に出るぞ。うん。なんと兄弟だったっていうね。そんなね。ちょっと待てよ。ステージが開いてるよ。よし、ここから出られる。待て、なんか嫌な予感。どうした？やっぱり私は、この館から、このサーカス団から逃げられないみたい。何言ってんだよ、ここまで来て。ゆえももう力を失ったし、お前もし、お前を縛る、し、お前を縛るもんは何もないだろ。俺が守ってやるから来い。ダメだ、セイジ。見て、ほら。ん？私の首。とっくに取られちゃったみたい。最初から呪われてたんだ。バイバイ、お兄ちゃん。え？カナ？なんだこれ。なんだよこれ。カナ、嘘だろ？おい！カナ！なあ、じいちゃん。なんであんたはアンティークを人形にしたのか、俺には理解できなかった。死んだ奴を人形にするなんて、狂ってると思ってた。でもやっと理解できたんだ。この少女を失いたくない、それだけのことだったんだ。じいちゃんの血を引く人形使いなら、俺にもできるはずだろ。じいちゃんがアンティークを人形にしたように、俺もカナを人形にできるはずだろ。たとえそれが新たなる秘話の始まりだとしても。セージが団長になったんだ。そしてあの人形はカナちゃんかな。団長、昨日入団した新人が挨拶したいらしいんですが、どうします？
ああ、今行く。行こうか、かな。ああ、かわいい人形ちゃんに。カノは喋らないの？でも。サトルと言えば、朽ち果てたんだよね、あそこで。さあ、ゲームを始めよう。ここから始まるピエロゲーム。ピエロゲームは引き継がれてんの？これは巨人のピックじゃないか？巨人のピックとあの女の子だよね。どうなんだろう。平和になったと言えるのかな？あ、セイレンちゃんとゲンさんですね。いやー、素敵なお話でしたね。最後びっくりしたね。かなちゃんと猛獣使いさん、なんだっけ、こうちゃんか。かなちゃんとせいじくんが兄弟だったっていうのにびっくりしましたね。1回目のサトルさんの1回目の制裁内容は何だったんだろうね。すごい気になる。それだけちょっと分かってない感じかな。ゆえさんは、あ、そんなに綺麗な人だったんですね、ゆえさん。そうだよね、だって花形の踊り子さんでしたっけ。で、歌姫がアンティークだったっけ。反対だったっけ。ちょっと記憶がエンド。ということで、でもね、ピエロットは名前読んじゃな。You、 あなた、ピエロゲームに乗っちゃったよ。私の制裁内容は何なの。でもピエロットはバッドエンド、バッドパスワード、妹、ちょっとこれよいしょ書いとくか。妹、バッドエンドということで、まだ全然他のエンドがあるようなので行きましょう。開発室へ行きますか。注意、激しく世界観を壊す可能性があります。4年もヘチワもございません。じゃあ行かないで終わりたい。行くこれはね、まあ最終回に話しかけていきたいと思います。はい、ということで、まだ終わりじゃありません。いいエンドをやっぱ見て終わりたいと思うので、次回からはエンド回収をしていきたいと思います。ということで、ご視聴ありがとうございました。次回もまたよろしくお願いいたします。ではバイチ。